皆さんこんばんは、宮沢ひよです。配信をご覧の皆さん、お久しぶりです。早速今回自分が身につけているハンガーグッズについて話していきたいと思います。今年は沖縄をテーマにグッズを作りたいなっていうのは結構前から考えていて、その何でしょう、沖縄を知っていただくきっかけみたいなものを一人でも多くの人にこう伝えていきたいなっていう思いを込めて、今年は沖縄をテーマに作りました。今回は例年とは違って3つ作品を彫りました。ちっちゃい作品を3つ作って1つのこう生地にこうプリントして、そこからいろんなグッズを作ろうということになりました。今年も去年同様、一からその版画をトレースしたり彫ったりプリントするっていう作業風景を撮影しましたので、その映像は、皆様のその版画グッズが届くまでの間に少しずつお見せできたらいいなというふうに思っているので、それもぜひ楽しみにしていてください。今回のコンセプトとしては、英語なんですけども Wear it breezy っていうあれなんですけども、これは爽やかに着ようよとかラフに着ようよみたいな感じの思いを込めてこのコンセプトにしました。今回のラインナップなんですけども、ちょっと立ちますね。今回は4つグッズを作ることになりました。まず最初にですね、解禁シャツです。念願叶い、今回この解禁シャツを作ることになりました。2つ目がワイドパンツです。コーディネートしやすいというか、使い道が増えるかなというふうに思い、ワイドパンツになりました。こちらのハンカチです。これ結構僕気に入ってて、ハンカチ結構僕使うんですけど、現場に行く時とか持っていくので、これはすごく気に入ってます。ロゴです。英語で Take a breath and look up. The sky will always make you feel better. 一息ついて上を見よう。空は、必ずあなたをより良い気分にさせるっていう意味なんですけども、これはハンカチにもありますし、こちらの解禁シャツとかのタグにも入ってます。もう一つがオリジナルステッカーも作ることになりました。このオリジナルステッカーなんですけども、メンバーシップの中でも、ステッカーが欲しいっていう声がたくさんあったので、普段は特典とか、でプレゼントしてるんですけども、新しく、新デザインのステッカーを作って、限定デザインか、2022年版画グッズ限定デザインのものを、作りました。主にこの4つが、グッズとしてあります。これも、まず生地からちょっと説明したいんですけども、これはですね、肌触りもすごく良くて着心地もすごくいい生地です。生地が薄すぎないので、しっかりこうハンガーとかにかけてても形がこう残る感じ、それくらいちゃんと分厚くはないんですけども、ちゃんとしっかりとした生地なので、とても使いやすいと思います。僕が結構解禁シャツ好きで、多分知ってる人多いと思うんですけども、結構私服でも解禁シャツを着ていて、自分がこういう解禁シャツが好きだなっていうものをこういくつかこう選んで、その中そこからヒントをこうもらって、このフォルムになりました。ワイドパンツを作ろうと思ったきっかけは、特に僕とかその舞台とか、あと現場に行く時ってすごいこう楽な格好をしていきたいんですけども、そういう時にワイドパンツや、解禁シャツみたいなこうカジュアルに着れるものがあればいいなというふうに思い、今回、作ることになりました。そして、ハンカチはさっき言ったように僕が普段から使うので、それも作りたいなっていうふうに思いました。多分画面で見るのと、実際僕が見てるのとちょっと色が違うと思うんですけども、これもちょっと実はいろいろこう変更をちょっとしようと思っていて、ちょっと青の色をダークにするとか、ダークネイビー寄りにしたりとか、あとボタンの位置もちょっと、気持ち下げるとか、微調整をして一番いい状態で皆様に届くようにするので、それも楽しみにしていてください。あとはですね、ワイドパンツの方も、もう少しここを絞るんですよね。ちょっとこの幅を絞って、この足のこうシルエットというか、こうラインが見えるように調整していくのと、あとは腰のゴムをもう少し緩めたり、丈を少し短くするのかな、とか。もう少しちょっと微調整をして皆様にお届けしたいと思います。グッズのコーナーの最後なんですけども、特典が実はありまして、解禁シャツ、そしてワイドパンツ、そしてハンカチの
3点をご購入された方にはメンバーシップ限定のスペシャルセットとして巾着がついてきます。これはオーガニックコットンでできていて、こちらのデザインもオリジナルです。はい、これがですね意外といいサイズ感で、こう例えば鍵とかあとまあ化粧品とか入れてこうしてこうぶら下げてこうどっか行ったりするのもありだしね、こう物を入れて自分のポーチとかに入れたりするのにすごくこういい大きさだと思います。これすごいいいな。このデザインもなんかいろんな形とか色もあったんですけども、これが一番好きだったのでこれにしました。なので3点ご購入された方にはおれなくこれがついてきますので、ぜひこれもゲットしてみてください。はい、というわけで本日はこの辺りでお別れをしたいと思います。ではまた近々お会いしましょう。ありがとうございました。